芦屋です。芦屋の次は西宮に停まります。芦屋です。芦屋を出ますと次は西宮に停まります。出口は左側です。まもなく芦屋です。芦屋です。次は西宮に停まります。まもなく取り出しまいります。次は西宮、海老名西宮側です。阪神バスご利用の方がお乗り換えください。西宮の次は言わずに停まります。
宮、恵比寿と西宮前です。阪神バスご利用の方はお乗り換えください。乗り換えの5番前です。各駅停車ご利用の方は向かい側1番線の電車にご乗車ください。この快速急行は途中尼崎から難波近鉄線方面に回ります。野田、梅田方面お越しの方は尼崎でお乗り換えください。西宮を出ますと次は今津に停まります。車内にお忘れ物がないようご注意ください。出口は左側です。まもなく今津です。西宮です。次は今津に停まります。扉が閉まります。ご乗車ありがとうございます。この電車は途中尼崎から難波近鉄線方面に参ります。奈良行き快速急行です。停車駅のご案内をいたします。この先今津、甲子園、向こう側尼崎、難波線の西九条、ドーム前、桜川、大阪難波、近鉄日本橋、大阪上本町、鶴橋、生駒、学園前、大和西大寺、新大宮の順に停まります。途中の尼崎で前に4両電車をつなぎ、難波7方面を10両で運行します。次は今津です。阪急線ご利用の方はお乗り換えください。今津を出ますと次は甲子園に停まります。出口は左側です。まもなく今津です。